これでグリドルっていけるんやなんか好きな人結構選ぶよね。あ言うと間に合わなかったじゃん。言うと間にマジで言うと間に合わなかった。もう一回ちょっとやばい。くしゃみのあれが大丈夫ちょっとミュートにするわ。オッケー。ヘクシャンいや治った。やばいマジでムズムズする。わかる。えぐいムズムズ時あるしてる本当に。